投入しちゃってる。環境分析科学者になるための研究調査会社、環境コンサルティング会社、化学メーカーなどに勤務し。おお、うまそう。もういいじゃない。うん、一緒。ねえ。肉だったら肉。どう？よし、食うかじゃあ。薪この辺の使ってくれるけど。